吉本無限大ドームってところでドームカフェがあるんですよね、あそこ。いろんなお酒売ったりコーヒー売ったり食べ物売ったりで、我々ちょっと選抜されてちょっとコースターを作ってほしいと。なんかそのドームカフェが1周年、うん、だからその1周年記念として、うん、なんか特別なドリンクを頼んでくださった方にはそのコースターをプレゼント差し上げますよみたいな。芸人何名かが書いた、コースター、直筆コースターをプレゼント、うん、700円、ちょっと高めなんですけど700円、ね、1杯700円の飲み物買ったらこのコースターがランダムで当たりますみたいな、はいはいはい、でやっぱりこういうのってやっぱり人気者と人気じゃない人で分かれるんですよ、どうしても、はいはい、でそうなるとツイッターとかで、譲る、例えば譲る椎木、うん、で求む、例えば世間知らず西田、うんうんうん、ってのがもうどうしてもねこれは 出回っちゃうんですよね、はい。それは昔からブロマイドとかもそうですし、ブロマイド写真撮っても、生アシャとかありましたけど、昔は譲るしいき、求む、井口と兼近、うん、あるある、そんな昔からありますよ。で、たまたまそのコースターが出回った時にちょっとエコさせちゃいまして、うん、僕も、うんうんうん、書かれてましてやっぱり、うん、で、譲るしいき、まあ、僕のコースターがね、正直ちょっと気持ち悪かった、ね、うん、目ん玉に体がついてる絵を描いてね、ちょっと不気味、確かにいらないっちゃいらない、まあ、いらないけども、うん、譲るで、求むで多分誰の欲しいんだろう、それこそイグジットとかね、そう、うん、それこそ西田さんもおしゃれに描いたから、譲る西田って描いてんのかなと思ったら、うん、譲る地域求む700円って書いて、返金って書いてあって、うん、だからいっぱい分返してほしかったみたいな、本当に難しい。だいたいね、そういうのってもう買っちゃったらお金はいいからとか、うん、とにかくお目当ての芸人さんのグッズをください。その人もそのドリンクを頼んだってことは多分好きな芸人さんが誰かいて、まあ、ラフレクランさんとかもいたから、それにあのイグジットとかもいるから、ね、その人のが多分当たりたかったのね、欲しかったんだけど、その刺激のが当たっちゃったってなったら、まあ普通は、まあ、譲るし木求むイグジットとかね、ラフレクランとか書くのに、譲るし木求む700円って返金してほしい。誰が700円渡すのそれね、と思って。なんで刺激のコースター、一番切なかったあれ、お金払ってまで刺激のコースター、俺払うよ、いないよ。で俺ね、そのツイートした方は全然悪くない、僕が悪いから、悪くない、刺激は俺もあんな絵をね、うん、もうなんか切なかった、あのツイート見た時